手錠壊れちゃいましたね。ダメでしょ、あれ壊れちゃう。また新しい手錠かけ直してくださいよね、あれね。なんなんだよ、あれ。手錠の意味ないじゃないか。先輩が湯上賢治を本気にさせちゃったんですよ。お屋敷の中に天馬太郎がいたこと証明しちゃったから。まあでもこれでね、確かに天馬太郎がいたことははっきりしてきたんだけど、確かに、まあ湯上さんが言ってたこともわかる。その事件が起こった直後に、その天馬太郎さん、まあ犯人だと思われてる、その天馬太郎さんはどこに隠れてたのかってことだよね。本気を出した湯上賢治。あの立ち筋、奴はただ者ではない。まあ、天馬さんも恐れるほどの。弁護士君、なんなら私が、キャッツに、決闘を申し込む所存。ちょっと、問題をややこしくしないでください。ダメですよ。決闘は無罪判決を勝ち取ってから、いや、勝ち取ってからでも決闘はよくわかんないけど。決着は、いいのか。やれやれ、こんな人ばっかりだ。木月さん、俺、ちょっと顔洗ってくる。開廷までに遅れないようにしてくださいね。3分しかないからね。間に合うかな。トイレめっちゃ混んでんじゃないの、もう。3分しかないから。同日午前10時43分、地方裁判所第4法廷。さて、今度の証人は天馬夢美さん。キュービ屋敷のメイドさんのようですな。証人、心の準備はよろしいですかな。ぬらりひょ、ほんとにいた。まさか裁判長のことじゃねえだろうな。あのお盆鏡だったんですね。証人隠れてないで出てきなさい。証言ができませんよ。ぬらりひょんが怒るぞ。ひょ、妖怪ぬらりひょん。太一さん。そんなこと言ったら多分、湯上賢治もなんか、ねえ、なんか妖怪に見えなくもないけどね。ほほほ、妖怪ですか。私も昔は言われたものです。放送界の妖怪と、なんかね、思い出にふけってるみたいなんで。火聞かない。今でも十分通用するようですね。放送界の妖怪。さすが裁判長。小娘よ。何を証言するか。わかってるよな。熊。熊？奴に会いたきゃ、蕎麦屋に行きな。たぬき蕎麦になって出てくる。またね、ブラックジョークをかましてきましたね。冗談に聞こえないんだよ。目の下、熊がある。睡眠不足ですか。そこは妖怪にはならないんだよね。これ、小豆洗い大さんのお札あげます。小豆洗い。洗うのは親父の首だろう。俺が直接解釈してやら。夜、小豆を洗う音で眠れないことよくあります。これ貼れば小豆の音消えるのです。なんか、湯上さん、に対してビビらないね、ゆめみさんは。そうかい。ありがたくもらっとくぜ。湯上賢治が対応に困ってる。あの二人の会話聞いててヒヤヒヤするよ。あれかな、心理操作しにくい。湯上さん的には心理操作しにくい相手なのかね、ゆめみさんは。それでは証言をお願いします。現場を発見したとき、そこに天馬太郎がいたかどうか。現場に私の見た天馬太郎がいたはずですか。あのとき、部屋にいたのは、そういえば、あれは、妖怪。妖怪？妖怪。妖怪が、妖怪いたの？やっぱり現場には妖怪がいたんだね。そうです。妖怪がいっぱい、いっぱい？ちょっと話が変わってくるな、そうなってくると。いっぱい？天馬太郎は？ごめんなさい、わかりません。とにかく、妖怪がいっぱい。え？火車に塗り壁、
瀬戸大将。ひぃ、これはどういうことなのでしょうか。ちょ、私たちには見えない妖怪がいっぱいいたのかもしれないですね、ゆめみさんの、ね、見える世界には。天馬太郎どころか妖怪がゾロゾロいただと。こんな娘の証言当てになるかってんだ。まあ確かにそう思われちゃうな。いや、あれ、裁判長、彼女は恐怖のあまり記憶が混乱してるようです。あ、心であれかな、ここらで心を安定させるためのあの心理分析始まるかな。だから私がカウンセリングをして安心させてあげようと思うのですが。それは素晴らしい提案です。木月さん、どういうこと。彼女尋常じゃなく混乱してるんですよ。現場を発見した時の恐怖と、初めて立つ法廷に。でも私の心理分析なら彼女の混乱を何とかできるはずです。なるほど、またあれをやるのか。井上健二、木月弁護士はあのようなことを言ってますが、よろしいですな。へえ、俺は構わねえ。どちらにしろこのままじゃ証言になりゃしねえ。嬢ちゃんが、異国で鍛えた立ち筋を見せてみるがいいさ。む、舐めてますね。まあ見ててくださいよ。お、出た、モニター。すごいよな、これ。最新テクノロジーだよな。あれ、なんかぶっ壊れなかったかなんか。悲しみか。現場に私の見た天馬太郎がいたはずですか。あの時、部屋にいたのは、そういえば、あれは、妖怪、妖怪、妖怪が、悲しみしかねえな。感情が暴走してる？あの、木月さん、この映像は一体何なの？いっぱい妖怪いたけど、確かに。これはモニターの機能なんですが、ここには証人の声から感じ取った映像と感情が表示されるんです。この小さい機械に、そんな機能が。すごいだろう。すごいよ。すごいよ、この最新テクノロジーを。子供のおもちゃじゃなかったのか。ただ今はエラーが起こっているようでして。ほら、左下の悲しみの感情だけが強く光ってますよね。これは感情が欠落してるってことなのか？これは悲しみが暴走して他の感情が読み取れなくなってるんです。どうやらあまりの恐怖に大混乱しちゃってるようですね。ちょっとじゃあ、あれかな？またちょっと趣味と恋愛の話でちょっと相手の気持ちをこうほぐして。この妖怪もなんか可愛らしいな、塗り壁。その感情の暴走のせいなのかな。そうですね、多分これは恐怖のあまりいろんなものを妖怪に置き換えてるんだと思います。妖怪に置き換えてるか、そういう心の働きがあるんです。彼女の場合それが妖怪なのかも。つまり本当は妖怪じゃなくて別のものを見たってことか。それを突きつけておけばいい感じかな。暴走を収めるには暴走の原因を指摘してあげる必要があります。ここでは火の車輪に乗った妖怪を指摘してくれますか。火の車輪、この妖怪からだけ恐怖の感情が強く出てるんです。まずは下画面の探るにタッチして、暴走の原因となっているものをポイントし、最後に探るで指摘してください。あ、やってみるか。まあわかんないけど、これだよね。探る。ゆめみちゃん、この火の車輪に乗った妖怪はなんて名前なの？あれは、火車です。死んだ人の亡骸を奪う妖怪。きっと村長さんの死体を奪いに来たのです。なんだかシチュエーションと合ってて嫌な感じだな。
だからこそ間違えたんですよ。それに、火車に間違えられるようなものが現場にありますよね。先輩、何の見間違いなのかビシッと教えてあげてください。あの位置関係で言うと、なんかこう、天井にある。それは火車じゃないよ。あー、なるほど。ありますね、火車。いや、これを火車と見間違えたんじゃないかな。これだろ？多分。で、電灯？この電灯、火の、あ、炎の形のデザインだし、天井あたりにあるよね。火事なんてなかった。見間違いだったんだよ。あ、火事で、火車なんていなかった。見間違いだったんだよ。火。とりあえず、一個、収めたな。え、これもしかして全部やってかなきゃいけないの？やりました。記憶が一部正常になりましたよ。他の妖怪もビシバシしてきちゃってください。やっていきますか。この白い壁みたいな妖怪は？塗り壁。それは塗り壁。壁となって行く手を阻む妖怪。それは塗り壁なんかじゃない。屏風だよ。ひひ。そしてこれは化けたぬきではなく、単なるたぬきの像。ひぃ。そしてこれはコーヒーカップで、これはキツネの像。ひぃ。ごめんなさい。あ、割れちゃった。元に戻ってる。お、ノイズが収まりましたね、ちょっとね。やった、感情の暴走が収まりました。そうです。よく見てね、妖怪に見えなくもないけど、よく見たら違うと。全部見間違いだったんです。妖怪なんていなかった。そう。そうだよ。見ましたか？華麗なる証明を。これが心理学と先輩の力です。やっぱり現場に妖怪なんていなかったんですよ。いや、何言ってんの？妖怪がいなかったんだったら、もう話は終わっちゃうよ、それじゃあ。とりあえずさ、とりあえず、ゆめみさんの話が聞きたいだけだからさ、おめえさんたち、逆のこと証明してないかい。まあ今のは、聞かなかったことにしてください。あれ、ゆめみちゃん、天馬太郎は、いなかったのです。現場に妖怪の格好をした犯人になって、はっきりと思い出しましたよ。しまった。コントやってんじゃないんだからさ。まあでもこれでゆめみちゃんの気持ちが落ち着いて、感情をまあ読み取れるようになったから、あ、読み取れるっていうか、まあ、落ち着いたから普通に証言してくれるんじゃないですか。墓穴を掘ったか、せめてもの情け。その墓穴、この歪みが送り込んでやら、またいや、先輩、でも、まだノイズが聞こえます。おかしな感情を感じるんです。ゆめみちゃん、まだ思い出せないことがあるってこと？はい、多分、まだ何かあるはずです。新しい情報を入力してアップデートします。妖怪はいなかった。だが、ほんまに私の見た天馬太郎がいたはずですか？部屋に入った時に怖くなって、ん？怖？なんか若干喜びの感情があるのは何なんだ？またさらに強くなったけど、喜びの感情。腰が抜けて座り込んでしまって、常に喜び、あ、喜びじゃない、驚きだ、あれ。九尾の間には、驚きが。村長さんとお父さんが倒れていて、現場には他に誰もいませんでした。天馬太郎なんていませんでした。悲しみ、驚き、
そうだね、なんかちょっとどうなんだろうな、怖くなって悲しみがあって、まあ、驚きはずっとあるよね。で、腰が抜けて座り込んでしまってちょっと悲しみ少ないけど驚きはまだあって、で、また悲しみすごい出てきて驚きもすごいあって、悲しみ驚き、で、驚きはなくなり悲しみだけ残る。いまいちよくわかんないな。まあそれはね、この状況なら驚きも悲しみもそれはあると思うしさ。おかしいところある？自然な感じもするんだけどさ。腰が抜けて座り込んでしまって、まあ、とりあえずここでじゃあ怖くて腰が抜けたはずなのに恐怖の感情が小さくなってる。あ、合ってましたか。ゆめみちゃん、恐怖が和らぐようなことがあったの？そういえばあの時突然勇気が湧いてきて。勇気が？勇気がなんで突然？あの時、その、お母さんが、お母さんが一緒にいてき、え？お母さんが一緒にいてくれる気がして、勇気が湧いてきたのです。何それ、怖い。あ、怖くはない。なんだろうね。勇気が湧いてきたと、この情報を入力して、あ、これは。あ、なんか表情が変わった。先輩、ノイズが聞こえなくなりました。ゆめみちゃん、すべてを思い出したようです。あ、これでちゃんと、また変わった感じに。バイバイ。突然勇気が湧いてきたなんて、一体何があったんだろう。ゆめみちゃん、何か勇気を出すきっかけがあったの？そうなんですけど、それはその、どうしたの？いけないことだったと、後で気がついて。ゆめみちゃんに勇気をくれるもの、心当たりありません。勇気をくれるもの、確かなんか、キュービソーがどうのこうのって。そうだね、なんか、あ、勇気をくれる。多分これだな。あんなもの現場で見たのかな？ゆめみちゃんが勇気を持った理由。それは、このキュービソーですかね。ゆめみちゃん、君は現場でキュービソーを見たんじゃないかな。それで勇気が、鬼の弁護士さんには何も隠し事ができないのですね。実は、キュービソーの書かれたケースを犯行現場で拾ったのです。へえ、なんだって？証拠品を持ち去ってたの？いけませんぞ、現場から物を持ち去るのは。証人、その証拠品を提出してください。すみません。ああ、持ってったんだ。これは何かの入れ物のようですな。おや、開きましたぞ。これはどうやら鍵のようですね。見せてみろ。鍵？あ、もしかして、マスターキーか。なんか、なくなったって言ってなかった。こいつは、キュービ屋敷のマスターキーだな。ゆがみ、ケンジ、それは確かなのですから。ああ、事件の後行方不明になってた鍵の製造番号と一致する。行方不明のマスターキー？え、なに、そうなるとどうなる？状況変わりますか？おめえさん、とんでもねえもんを見つけてくれたな。鍵をこの人が持ってたってことは、とんでもないもの。鍵がそこに落ちてたってことはさ、もうその中に入れたのは、あ、そうだね。その中に入れたのは、もうその鍵持ってる人じゃないと入れないわけだから、あの部屋は密室だったんだね。
一回しか説明しないからよく聞けよ。一つしかねえ、キュービの間の鍵は小娘がいつも持ち歩いてたんだ。それは知っていますよ。つまりこの鍵は事件前後小娘しか使えなかった。なると、キュービの間を開けれたのはマスターキーだけだ。そのマスターキーが、そこに落ちてたってことは、ってことはだ、この事件当時鍵がかかってたんですよね、この部屋は。じゃあ犯人はどうやってここから出たのかってことなんですよ。で、そうなるとそれが不可能になるから、もう天馬さんが犯人っていう感じになっちゃうよね。つまりキュービの間は小娘が開けるまで完全な密室だったってことになる。そこに死体と被告人だけいたのさ。わかるかい、するってえと本当に鍵かかってたのかい。ここはそこも重要だよね。天馬市長以外犯人は絶対にありえねえってことになるのさ。そんな何ですかここのさ、グ言葉になってない。日月弁護士、異議を唱えてうなるだけなのはやめなさい。日月さん大丈夫？市長が犯人のわけないのに何も言えません。悔しいよ。月の字よ、苦しいならあがくのはやめにしねえかい。え、依頼人を信じるのやめちまえばいいのさ。頭空っぽにしてよ、楽になっちまいな。あ、やばい、心理操作が始まった。メンタリストからのマインドコントロールが始まった。苦しまず、すんなり有罪判決を受け入れられるようになるぜ。湯上健二のやつ、俺たちを舐めてるだろ。そんな心理操作に簡単に引っかかるもんか。木月さん、惑わされちゃダメだよ。う、頭がぐるぐるポカーンとしてきました。やばい、時間の問題だ。影響されすぎだろ。さあ、今すぐ法廷を飛び出し、青空の下を猛ダッシュだ。そうすれば頭もすっきりすら、その暮れ、朝飯前だろ。望むところです。木月さん、井上健二の心理操作に惑わされちゃダメだ。驚き先輩？驚き君、何か反論があるのですかな？そうだな。難しいな。鍵はな、まあでもそうだね、当時事件があった時は、まあ、悲鳴が聞こえて、でそれでその後すぐ後に夢見さんが入ったわけじゃないですか、鍵開けて。そしたらこの二人以外は誰もいなかった。で鍵も落ちてたから、まあ密室状態だったわけですよね。その入り口というか、その扉から出たわけじゃない、犯人は。ってことは出てないんですよ、結論としては。ってなるともう一個しかないでしょ。開かずの間にいたんじゃないですか。開かずの間をなんとか開けて、その中に逃げ込んでたんじゃないの。何も考えずに異議を唱えちゃったぞ。どうなのですかな。このままだと被告人は有罪ということになりますが、検察側の主張を崩すことができるのでしょうか。あ、もちろんです。まあだから天馬太郎の変装をして、あとは逃げ出すだけなんじゃない。夢見さんが目撃した後にね。大丈夫です。驚き先輩、その何か賞賛が。特にないけど大丈夫だよ。全く自信のない。とにかく何が何でも何とかしないと。鍵を閉めたまま犯人が脱出した方法でも示せないと。犯人が脱出した方法、まあ、ダクとか、もしくは一から考えてみましょう。一から考える、案外ありかもな。驚き君、いかがでしょうか。検察側の主張を覆すことはできるのでしょうか。もちろんです。とにかく犯人は何らかの方法で密室を脱出したはずなんです。
適当なことを言い出しやがったら刀のサビにするぜ。どうなんだろうこれは。